3分でわかる金ヶ崎の戦い。2、越前の国に侵攻した織田軍は朝倉軍の城を次々と攻め落とします。そんな中、とんでもない情報が織田信長の元に届きました。浅井長政離反。信長は最初、この情報を誤報だと思っていました。ですが次々と長政離反の情報が届いたため、誤報ではないことが判明。北から朝倉軍、南から浅井軍。このままでは織田軍は挟み撃ちにされてしまいます。信長は越前の国から撤退することを決めました。信長は木下秀吉、明智光秀などをしんがりとし、自身はわずかな友回りと共に京へ向かいました。とはいえ行くのルートは浅井氏の支配下であるため、ここを通るわけにはいきません。信長は新たなルートを模索する必要がありました。